まもなく2番乗り場を列車が通過します。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。2番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。3番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。皆様のご協力をお願いします。お客様にお願いします。まもなく2番乗り場に21時20分発普通米原行きが10両参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場まもなく4番乗
車が通過します。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。4
ご乗車には乗車券の他に特急券が必要です。ご安全の配慮です。乗り降りの際まもなく8番乗り場14時23分